片付けたい女たち、永井愛。登場人物、つんこ、深澤敦、おちょび、笹井英介、バツミ、大谷亮介。デザイナーズマンションと思われるシャレた空間、そのリビングキッチンだが、あらゆるところに物が散乱し、あるいは積み上げられ、もはや部屋と呼べるほどの秩序はない。ある時点から物を片付けない生活が始まったと想像される。物の山の向こうにバツミとおちょびが立っている。二人部屋を見渡し、しばらく無言。つうか、いるの？バツミは来ちゃった。おちょびです。夜遅くにごめんなさい。二人だけです。我らオンリー。あ、管理人さんには言ってないのよ。紙は四郎に借りました。つんこ、いるなら返事して。つんこ、つんこ、つんこ。返事はない。二人、物をどかし、かき分けながら部屋の中ほどまで進む。おちょび、エアコンを見上げて。暖房ついてる。寝てんのかな。二人、物を避けながらさらに進み、寝室の前へ。すんこ、入るよ。返事はない。二人、ホワゴは中を覗き、入る。ガサガサと物音。やがて逃げるように飛び出てきて、さらに今日壮絶。まさかあの山々の下にはいないよね。隠れてるってこと。いや、倒れてたりするとさ。倒れた上に物なんて降り積もったりしないでしょう。ここは雪山じゃないんだから。もしもよ、強盗がかき回したんだとしたら。鍵かかってたじゃない。ベランダから逃げたとか。シロはね、強盗がかき回した後みたいだって言ったの。みたいなだけで強盗じゃないわよ。シロが出てったのが3ヶ月前でしょ。その後のことは分かんないよ。どうしてすぐに事件が起きたって顔すんのよ。会社の人、有給取ってるって言ったんでしょ。正月休み延長して旅行にでも出てんのよ。電気も暖房もつけっぱなしで。まあ、消し忘れたのか、もしくはすぐ戻るつもりでそこらに。ねえ、トイレとお風呂見てきてよ。いたらとっくに出てくるって。念のために見てきてよ。事件の顔で言わないでよ。だってもう事件じゃないの。強盗じゃなくったってこの部屋はもう。でもつんこって昔から片付けられない女だよ。前はこれほどじゃなかったよ。ほら、これ大騒ぎして買った服。ブランド物らしきスーツを拾い上げ、見て見て、命をかけた勝負服の数々が。と、さらに衣類の山をかき分け。ああ、牛乳パックやおせんべいなんかとこっちゃになって。このマンションも悪いんだわ。こういうデザイナーズマンションっての、気取ってるばっかで極端に収納が少なかったりするから。それ言ったのは私だよ。いずれこういう日が来るから、ここは絶対やめた方がいいって。でもあの勢いは止まんなかったよ。これからは選び抜いたものしか持たずに暮らすぞって。その時横で煽ったのは誰よ。そうだつんこ、このマンションに生き方を変えておもらい。いや、自力じゃ変わんないと思ったからさ。その挫折は大きいよ。親父の遺産つぎ込んでんだもん。まだあなた、まだ勝負は終わったわけじゃなし。この下、エアロ
バイクだ、うん、と衣類に覆われたエアロバイクを見つける。私これ買うときはもう反対したよ。私も言った、かえって肉つけることになるぞって。まあつけたわな、実際どう考えても。減らそうとしたものは全部増えてる。増やそうとしたもん減ってたりして。笑ってるけどありえるよ。え？いや、増やしたいもんが減って減らしたいものがどんどん増えたら人の心ってどうなるか。と台所の方へ。お帳日あんまり見ない方が。構わず見回し。帰ろうよ、なんだか悪いよこういうの。無秩序だ、無法地帯だ。資料が転がり込んだせいもあるよ。あれで一気に乱れたんだわ。でももう出てたんならスペース空いてもいいでしょ。まだ荷物残ってんじゃないの。もしや、もしや。とベランダに面した窓のカーテンを少しめくって外を覗き、ああ、何、予感的中、ゴミの山。大きくカーテンを開けてみせる。ゴミ袋の山の向こうには干したままの布団。布団干したまんまじゃない。夜の10時よ、どう思う。あ、これはちょっと。大至急、お風呂とトイレ見てきてよ。こうなったら一緒に見に行こうよ。何よ、バンジージャンプできる人が。いや、私、勇気の無駄遣いは好きよ。でも、いや、いないよ、いない。きっと勇気の無駄遣いになるからさ。じゃあ見てきて、いなかったら帰ろうね。お風呂の蓋も開けてみてね。あ、絶対、そりゃ、いないだろうけどね。シロとは穏やかに別れたんだよね。シロはそう言ったよ、シロはね。それ疑わしいってこと？いや、疑わしくなかったでしょ。あののぺっとした顔見たでしょ。太ったわよね。ほっぺたなんてふっくらしちゃって。ほっとしたのよ、脱出できて。追い出したのつんこだって言ってたよ。だとしてもこれだけ物を追い出せない人がよ。ねえ、男だけは追い出したのよ。何かあるわよ、何かある。シロ、女でもできたかな。大体が30そこそこの男となんか続くわけないじゃない。私あれほど反対したのに。でもあの勢いは止まんなかったよ。同年代の男とはことごとく失敗してんだもん。そう言って煽った人いたしね。そうだつんこ、若い男で更年期を乗り切れ。私あれは後悔しない、したくないね、今後とも。いや、きついよ、50過ぎてこういうことって。30や40じゃないんだもん。曲がり角曲がって向こうが見えちゃったところでさ。と、罰身に背を向けしゃがみ込む。ねえ、蹴飛ばしたくなったんだけど、蹴飛ばしてもいい？あ？おちょびは30過ぎた時もそう言ってしゃがんだよ。40過ぎた時もそうだった。ああ、もったいない。30や40でしゃがむんじゃなかった。だったら今度もしゃがむなよ。60、70どうすんのよ。ああ、60、70。私はもう一緒にしゃがんだりしないからね。今が一番若いの。今が。と、おちょびの背を軽く蹴る。えい！どうせなら肩のあたり頼むよ。この、どこまでも証拠になく。と言いつつ蹴る。イエイ！バランス悪いわね、もっと平均的にやってよ。いや、ダメだ、もう疲れてきちゃった。と足をさせる。ね、感じるでしょう、あらゆる瞬間。ああ、50を過ぎたって。踏んづけるよ。とおちょびを衣類の山の上に倒す。いや、倒れた拍子に床が目に入り、うわ、汚い床だ。悲しい悲しい、50過ぎの。いや、罰身に背中を踏まれ、痛い。我らを蔑むやつはこうしてやる。とおちょびの背を強く踏む。その調子。バツにおちょびの掛け声に合わせて背中を踏みつけ揉んでやる。寝室から出てきたつんこ二人を見て、たますごいわ、この筋肉の衰え。と足をさする。変わってあげるわ、私もそこまで言ってるから。と入れ替わろうとしてようやく二人はつんこに気づく。お風呂とトイレはどうなったの。どうしてそこまでずれまくんのよ。そう言われるとよくわかんないんだけど。いや、どっかに危機感がなかったんだわ。まったく怒ろうか笑うか迷っちゃうじゃないのよ。じゃあ笑ってよ、おそば様でございました。と二人は揃って頭を下げる。これご飯のおかずに店の残り物だけど。私みかん送ってきたから。とそれぞれに土産物を差し出す。それよりね、どこにいたのか知りたくないの。あ、どこにいたのよ。ほら、すぐ目の前のことで満杯になって根源的な問いを忘れる。いや、聞くのも悪いような気がして、うん、どこにいたの。隣に決まってるでしょう。じゃあ、あの山々の。下に埋もれてたんです。ほら、なんで。自然に生まれるはずないでしょ、雪山じゃないんだから。あえて埋もれてたんだわよ。あえて。そうよ、ピンポンピンポンピンポンってやっと鳴りやんだと思ったら、ずかずか入ってくるだなんて、
こんな状態見てほしくないわけよ。どんな顔して迎えりゃいいのよ。せめて山々の下から踊り出てギャーとか言わせてやりたいじゃないのよ。それをどこどこずれまくってトイレだ風呂場だ五十過ぎだ。ごめんごめん。だけど心配で心配で心配できたのよ。電話もメールも繋がらないし。それだけは分かってほしいんだけど。今寝そべって何やってたのよ。直後にまあおっしゃること。あれはだから。おちゃび帰ろ。もういるだけでご迷惑よ。でもそれにね、あんたたち危機管理になってないよ。私が本当に倒れたらどうするつもりだったのよ。一刻を争う状態だったら。すいませんね、どうしてもお元気な気がしてならなかったもんですから。じゃあ心配するな。形だけど心配すんな。二度としません。さようなら。と玄関の方へ。あ、ちょっと待つめ。とおう。つんこ衣類の山に腰を下ろす。奥でおちょびと松見を言い合う。つんこなんとなく聞いている。いや、ごめんね。この鍵どうしたらいいかな。あ、シロに返しておいた方がいいかな。返せって言った。あ、それ聞くの忘れちゃってさ。電話して聞いてみようか。いいよ、もう用は ないはずだから。と手を出す。そうじゃあ。と幾分迷いながら渡す。素人はどこで会ったの。さっきバイト先まで行って。バイト先？ロバタ焼きの。え、あそこ辞めたはずだけど。店長に殴られて頭きて辞めたいのよ。だっていたよ、働いてた。じゃあ戻ったのかな。戻ったんだな。あいつのことだもん。へこへこ頭下げて戻ったんだな。もし伝言あったら。ノーノー、いいのありません。あ、じゃあ行くけど、何か手伝うことあったら遠慮なく呼んでね。うちも嫁がほらいくらか余裕できたから、私も夜なら店抜けられるし。うん、ありがとう。元気出してよ、いつでも飛んでくるからさ。つんこちょっと見送ってから。お茶飲んでいいかな。お茶と少し緊張。こう見えたってお湯をちゃんと沸かしてあんのよ。そういうことやってんだから。といそいそ台所へ回り。あ、バツミもどうかな。聞いてくれる？ああ、バツミ、つんこがお茶どうですかって。嫌かな？怒ってるかな？バツミもやや緊張した顔を覗かせる。お茶？ね、せっかくだから。うん。バツミも飲むって。つんこ、急速に感極まり。ごめんね。ごめん。嬉しかったの。今気がついたの。嬉しかったの。と涙もえ。もうそんないいからさ。つんこ慣れた様子で物々を飛び越え、思わぬ物の下から盆を出し、また移動して物の下から茶筒を出し、転がってる茶碗を鋭く見つけ出して。決まりがないようでね、あるんだこれが。と台所へ戻る。思わず顔を見交わす。おちょびとバツ。つんこ、お茶外で飲むってどう？それもいいね。ファミレスなら空いてるよ。つんこ、ファミレスどうだろう。私、外に出るのは。じゃあ、私何か買ってくる。飲み物、何か買ってくるわよ。そっか、ここのはちょいとまずいか。いやいや、そういうことではなくて。いいのよ、ごめん、気ぃつかせちゃって。いや、飲む飲む、つんこのお茶飲むよ。ねえ、バツミ。それは、もう、もちろん。いいわよ、無理しなくたって。無理じゃないって。そりゃ、この部屋に驚くのはわかるけど、私、すごく忙しかったのよ、この1年間。ほとんど残業だったんだもん。どうしたってうちのことは後回しになっちゃうじゃないよ。わかるわかる。だけど、このまんまじゃたまんないから、新年を迎えるにあたって片付けようとしたわけよ。正月休みに有給5日クラスすればなんとかなるって思ったんだけど。じゃあ、どっかは片付けたんだ。そのどっかがさ、どっか片付け始めると、あ、先にこっちやんなきゃダメだってのが分かって、で、こっちをやり始めると、すりょくあっちやんなきゃダメだってのが分かって。なるなる、芋づるになるよね、片付けは。ね、だから、こんなにすごくはなかったのよ、片付け始める前はさ。で、会社っていつから行くの？明日。明日って、明日じゃない。厳しいことになったね。でも私、徹夜で頑張る。せめて生活の動線はつけないと。徹夜でご出勤はまずくないか。そうよ、50過ぎてんのに。だって寝たら起きる自信ないもん。明日こそはモールゴミも出したいし、そしたら減るんだ、あの半分は。とベランダを見る。じゃあ、あの布団は寝ない決意で出してるわけ。あれはあれでも干してんの。干すだって
お月様が相手じゃな。お日様が昇るの待ってんの。マジでズンコ、あれは入れないとまずいよ。あの布団、ぐしょぐしょなのよ。あ、おねしょじゃないわよ。おととい雨降ったじゃない。その時、運悪く干してて、しかも運悪くこっちは片付けて疲れて、そのままコテンと。布団乾燥機なかったっけ。故障したまんまでさ。じゃあ昨日はどうやって寝たの。大丈夫よ、ご心配なく。ベッドもあれじゃ寝らんないじゃ。あんなに物が乗っかってたんじゃ。どこで寝ようと自由でしょ。とにかく寝る線で行こうよ、うん、とりあえず寝場所確保して、それぐらいなら手伝えるよね。うん、そうね、それぐらいなら。いいよ、そんなのもう遅いんだし。だからざっと30分くらいね。よし、じゃあ30分だけやって、それからどっかで一杯やろうよ。いいね、新年会。最近の嫁についてちーっと語らせてもらいたいわ。私もこの節思うところあってさ。悪いけど新年会は2人でやってよ。私やっぱり自分で片付ける。すんこ、はっきり言ってそれは無理。片付けられないのって一種の病気なんだってよ。どうなのよそれ、よく聞くけど。なんとかっていう脳内物質が出ない、なんとかっていう病気なんだって。それが出ないと片付ける際に必要な何かの神経がつながんなくて。どうやると出るのその物質。それはやっぱり治療とか受けて薬でも飲むんだろうね。じゃあバツミはその物質出てるわけ。いや、まあそう言われると出てない可能性あるけどさ。出ないんならいいよ、出てから来てよ。おちょびがいるじゃん。少なくともおちょびはその物質出てるはずよ、あの片付き具合からして。ところが嫁が散らかすんだわ。孫よか、嫁が散らかすんだよ。あれも脳内物質かね。あの嫁は出てないね。うん、確実出てない、出てない。あんたら分かったように簡単にそんなこと言って。でもこれある種の希望じゃない。もうだらしないとか反省したっていいわけよ。性格だったら治んないけど病気だったら治るんだ。つんこ、行きなよ病院。そうよ、更年期の鬱もあるかもしれないし。それもあるかも。鬱だとしてもさ、あれもなんとかっていう脳内物質が。脳内物質じゃないってば。うちのリストラすごかったのよ。それで人手が足りなくなって、それで残業増えちゃって、それで出なくなったんだ。違うの違うの、こうなったのには事情があるって。もはや科学は事情を超えるよ。我らの時代の特権だもん。恩恵に扱ってもいいんでないかい。そうだよね、事情はどうにもなんないんだもん。せめて科学のお助けをと、ゴミなど拾い出す。何やってんのよ。こう言ってるうちに30分経っちゃうからさ。と、一旦ゴミを置き、コートを脱ぎ始める。そうそう、つんこはそこで言い訳してなさい。と、コートを脱ぐ。ねえ、やめてよ。腕時計を見て。目標、10時45分。おう。いや、本当冗談でなく。じゃあこれは玄関に。とコートとバッグを持っていこうとする。あ、先生、私が。と受け取り、自分の分も持って玄関の方へ。先生、私困りますので。ゴミ袋どうか。いや、あるけど。どうか。だから、つまり発見が難しいと。あるのよ、この間買ったはずなの。先生、ご指示を。ねえ、あんたら、まずこのつんこを隅っこに片付けて。はい、はい、はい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 。とつんこを隅の方に押しやる。ちょっとちょっとちょっちょっちょっと押さえときますか。暴れたらね。我慢しろよ、30分。まずは通路の確保です。最低このラインは物を踏まずにまたがずに歩けるようにいたしましょう。と寝室から今台所玄関に通じるラインを示す。そんなの自分でできるから。物の詰まったゴミ袋を除き。これ何、結んであるのはゴミ。おちょびがまた別の袋を覗くので。あ、それは。ああ、何やらごったに詰まってるけど。だからいろいろ。つまり、ただのごちゃごちゃだね。兄な、あんた何言ばってんのよ。おちょび、そのゴミ袋の中身を思い切って床に開ける。ああ、そしてさらに。と、もう一つ物の詰まった大きい袋に目をつけ。こちらもただのごちゃごちゃとみなして。と、中身を床に開ける。一時的です、先生を信じて。じゃあ、バツミ君、これ燃えないゴミ入れて。はい。空いた服を一つ渡す。よし。私は燃えるゴミを拾いますので。と動き出す。では、いざいかん。と動き出す。領収書もあるんだからね、仕事関係の書類なんかも。はいはい、らしきものは取っときますので。ペットボトルを入れようとしたバツミに。ペットボトル、資源ゴミをそれ別にしといて。この際、贅沢言うんじゃないの。と構わず入れる。つんこ飛んで行き。やだ、きちんとしたくてこうなってんのよ。あんたとは違うんだから。おちょび、また一つ物の詰まった袋の中身を床に開ける。
はい、ペットボトルはこれに入れて。差し出す。つんこしぶしぶ受け取り。帰って散らかってくじゃないのよ。一時的、一時的。松見、空き缶を袋に入れようとする。缶もダメよ、資源ゴムよ。じゃあペットボトルと一緒にしとき。ダメだよ、出すとこ違うんだから。松見、物の詰まった袋の中身を床に開ける。おお、缶こっち。もうこれきりだよ。と、空き缶を放り込み、袋を差し出す。つんこしぶしぶ受け取り。明日会社に行くんだよ。行かせたいのはこっちだよ。つんこ松見。トレイも、それスーパーに出すんだから。じゃあトレイも別にすんだね。と、また何かの袋を取り上げる。あ、ちっちゃいのにして。これぐらい。もうちょっと大きいの。こんなもん。はい、それで。おちょび、その袋の中身を開けてつんこに渡す。あ、しかし先生、ゴミだけ先に拾うのも能率悪い気しません？この衣類だとか新聞だとかも。先生もそう思ってました。置き場所決めて同時に選別を行いましょう。置き場所あるのよ。新聞雑誌分けてあんのよ。どこ？この辺りだったかな。と、積み上げられたものの下を見る。崩す勇気ある？やめようよ、明日会社に行くんなら。ねえ、新聞雑誌はどうせ回収に出すんでしょ？だったら一緒玄関の方に。読むのよ、私読もうと思って取ってあんの。うちの亭主もよく貯めるけど結局読んだ試しないよ。お宅のじじいと一緒にしないで。私は学ばなきゃならないの。なんかすごい言い方されちゃったな。いや、お宅のご主人は十分学んでらっしゃるから。学ぶにしてもさ、新しい情報を取り入れようよ。過去はひとまず水に流して。シリーズものとか切り抜いてあんのよ。ファイルもちゃんとどっかにあるんだよ。と、大きな段ボール箱を逆さにし、中身を乱暴に床に開ける。おちょびつんこと同時に。あー、いいでしょ、大切な新聞を入れるためなら。それでこっちは雑誌の分。と、さらに別の段ボール箱も逆さにして中身を開ける。おー、まだまだ雑誌を次々段ボールに放り込み。つんこは社会人なんだからね。松見、もういいよ、もう今日は。いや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 、今出たものは責任を持って。と、松見の出したものの山を片付けようとする。松見は黙々と新聞雑誌を段ボールに入れ続けている。つんこ、深いため息をつく。ごめんごめんね、なんとかするからね。えらいな、つんこって勉強家。え、雑誌を数冊見比べて。ダイエットと収納についてこんなに学んでる人いるかしら。ツンコ飛んでいく。ありがとう、バツミはいいよね、スタイルよくって大きな家に住んでいて。と、雑誌を奪い段ボールに放り込む。ありがとう、私ってそれだけにかけてきた女だからさ。ねえ、二人とも年考えて。ちょっと、新聞の方に雑誌入れてる。それ、今ツンコが入れたんでしょ。でも今あんたも入れたじゃない。だからツンコが入れたからつい。あんたたちは。おちょぎ、中腰のまま固まる。何？腰？膝。ちょっと休んでよ。大丈夫大丈夫大丈夫、立ってた方がかえって。ああ、前から痛いって言ってたよね。膝のなんとか関節なんとかしようっていうのよ、この医者が言うにはね。それ、水かなんか溜まってんじゃないの？そうそう、溜まった水が溢れ出ちゃって膝の後ろに回っちゃって、なんとか脳腫っていうグリグリがこう。どこ？それそれ、グリグリしてるでしょ。うん、グリグリ。どれどれ。ちょっと痛い。いや、またはね、なんとか神経なんとか腫の疑いもあるって言ってたな。調べなよ、ちゃんと。調べたのよ、あのなんとかってちゃんとしたやつで。エコー？いやいやいや。CT？ MRI？ まあ、とにかくちゃんとしたやつで。おちょび、それよりあんた、記憶力が。私、膝のいい医者知ってるのよ。どこ？ね、なんとか十条の。東十条？いや、東じゃないような。ただの十条？いや、なんかが上についてたような。あんた行ったことあるんでしょ。聞いたのよ。ほら、あの人、あの膝の悪い人、今ちょっと名前が出ないんだけど。おお、二人とも首からメモ帳ぶら下げときなよ。あんたと同じクラスにいた子よ。子って言ってももう親父だけどさ、去年の同窓会でたまたま話して。同じクラス？高3の時のだったかな。ハンドボールかサッカーかそんなクラブに入っててさ、こう目のつり上がった。目のつり上がった？あんた、文化祭の夜、そいつとダンス踊ったじゃないのよ。ああ、バツミとダンスした子、目のつり上がった。そうそう、まあ、中の上って感じ。誰よ。踊った本人が。私らなんか空いていなくて、校庭の隅っこで見てたのよね。女の子の方が多かったんだもん。目のつり上がった。
散々悩んで罰日から誘ったのよ。そうよ、私らまで巻き込んで毎日飛び箱の陰で約相談して。ああ飛び箱会議。何かと飛び箱の陰で話し合った覚えはあるが。あれでいろいろ乗り切ったのよ、悩み大きい時代をさ。そうだったっけ。まあまあ罰身が持ち込むのはほとんど男の問題だったけど、私とつんこはもうちょっと別の、そうだな、こういうことに対してはどういう態度を取るべきかっていうようなね。そんなの全然覚えてない。あんた真面目に聞かないんだもの。そんなのどうだっていいじゃないの。で何話してたの。だからあの頃いろいろ忙しくってベトナム戦争反対のクラス決議やろうなんて言い出したりする子がいて。あったあの時も飛び箱の陰で悩んだよね。つんこ、つんこ。え、いいけど釣り目の男はどうなったのよ。あれ膝と何の関係だっけ。だから同窓会で釣り目が膝の話をして、うちの部長も膝痛めてたんで、ちょっと聞いたらいい人紹介してくれて。なんたら十条の。じゃあ部長に聞きなよ、その方が早いじゃない。なんかつんこ急速にトーンダウンしてない。いいよ、私も医者行ってんだから。それにここを押さえてればどうってことないのよ。と膝の裏を押さえて座ったり立ったりしてみせる。古びた機械も使いようってことですな。では続行するか。ずれましたけど。やめよ今日は。まただって前より散らかっちゃって。いやこれは何とかする。責任持って何とかする。このソファーも座れるようにしたいな。それは私も夢ですが、とにかく衣類がすごいんで、とりあえずソファーの上に置く。タオル、スカーフ、靴下、下着なんかも。下着なんてありませんのわよ。さっきパンツ見かけたぞ。洗ったやつよ、畳もうとしてそのまんま。何にせよ、キレでできてるもんはソファーの上。そして書類は。空き箱ないの。空き箱、ごめんね、これが最後です。と手近にあった段ボール箱の中身を開ける。ここ書類、はがきも手紙も領収書も紙でできてるもんはすべてここ。あ、新聞と週刊誌は入れちゃダメよ。本は本棚の前に置いといて。前と言っても前がない。近くよ近く。じゃあちょっとその山をずらして近くというものを作って。おお、これをずらすのか。ずすなよ、ずらすんだよ。話ずらすのは得意なんだけどな。私やるよ、私やる。じゃあ本人に任せて。あとやはりその他という箱を作りたくなってしまいましたが。これ以上出さないで。こらえてよ、本当の本当の最後ということで。と辺りを見渡し、バツミに一つの箱を指し示す。これどんな感じ。バッグやらいろいろですわよ。それもう使わないからリサイクルに出そうと思って。私これ欲しい。あ、こっちもバッグを出してみる。全部リサイクル？と寄ってくる。全部じゃないわよ、迷ってんのもあるし。これは？と一つのバッグを見せる。これは？とストールを取り出す。だから決心がつかなくてこうなってんだってば。他にもいろいろリサイクルに出そうか、被災地に送ろうか、迷ってこうなっちゃったとこあるんだからさ。あんたそれ阪神大震災の時から言ってない？送りたかったのよ、ただちょっと忙しくて。結局そうやって一生持ってるまんまになるんじゃないの。送るわよ、今度こそ。今度こそって次の災害？災害を待つ人生になっちゃうよ。災害じゃなくたって世界中に困ってる人たちいっぱいいるじゃない。戦争だとか貧困だとかで。しかしだよ、そんなところにこんなバッグ送ったって。そうだよ、お金よ、送金の方がいいよ。送金もするけど、そのうちするけど、こういうTシャツだとかトレーナーとか役に立つかもしれないでしょ。こん中にも混じってんの。寝室を指差し、あっちにもごそっとあんのよ、送る候補。ちょっと待って、ちょっと待って。これさ、送るもんとそうじゃないもんも同時に売り分けないと始末つかないよ。じゃあね、やっぱりこの箱はその他として使わせていただくことにして。と中身を開け。今度こその確認です。衣類はソファーの上、紙類はその箱じゃなかったっけ。そうこの箱ね。あと領収書とか書類もあるのよ。必ずこの箱に入れるから。バツミが絶対間違えるよ、燃えるゴミの方に入れちゃうよ。入れないわよ、ちゃんと見るわよ。一見ゴミみたいに見えるのあるのよ、くしゃくしゃとしちゃってんの。気をつけようよね、よく見ようね。見るって言ってんでしょ、疑い深いな。あんた老眼来てんじゃないの。いい加減メガネかけなさいよ。見えてるわよ、失礼ね。じゃあこれ読んでごらん。と手近に落ちていた紙を渡す。
かなり遠くに話して持ち、黒犬山との宅急便。遅い。だいぶ間違ってるし。合ってるわよ。つんこその紙をひったくり遠く話して読む。合ってる？読めてないよ私は多分。ちょっと読んでみて。二人よりさらに遠く話して持ち。いやこれは。うわ。おちょびも来てるね。おちょびはメガネ持ってんでしょ。今日さ店終わって大急ぎで出てきたから。持ってないの？いざとなったらつんこの借りるわよ。それがね。あるのよ。あるはずなんだけど。と見回す。決まりがないようであるんじゃなかったっけ？ああいうものは移動するから。メガネがないと明日会社で困るんじゃないの？行くならね。うん、行くなら困るさ。と力なく探す。ねえ、下方面探してるけど。だからあんた踏まないでよ。早く言えよ。大事件じゃないか。はいはいはい。じゃあ慎重に発見次第声を上げるということで、もう一度確認。衣類はソファー。紙類は新聞の広告以外は全部そこ入れてよ。あ、広告チラシも資源ゴミに出すんだった。また箱作るの？やだよ、私だって。じゃあこれ新聞と一緒にしていいね。はい、妥協します。じゃあ新聞、チラシ、広告類はこの箱。雑誌はそっち。本はここ。あ、ゴミの袋、ここにまとめて置いとこうね。と、物をどかしてスペースを空け。これ燃えるゴミ、はい、その横燃えないゴミ。はい、燃えないゴミです。その歩き方、メガネのこと忘れないでよ。はい、気をつけよう。で、この横にペットボトル。あれ？ペットボトル入れる袋は？つんこだよ。ね、さっきつんこが持ってたはずよ。そうだっけ？と見渡す。発見した人、ここに置く。で、あとは缶。缶の袋。あ、缶の袋もつんこだよね。だったかな？と見渡す。おい、しっかりしてくれよ。缶の袋も発見次第ここ。それと、あ、何かもう一つあったような。あ、トレイだと思うんですけど、それも今探してます。先生、袋が発見されないうちに缶とかトレイが出ちゃった場合は、ここにまとめておいておきましょう。そしてその分類に入らぬものはすべてこのそのタバコ。そのタバコ溢れるぞ。スタートはこれでいこう。あ、それからカップや皿やスプーンなどは発見次第流しの方に。置くスペースあるかな。テーブルの上があるでしょ。そうね。ま、乗らないことはないかも。じゃあそういうことで。ああ、あとボールペンなども見かけましたが、そういう文房具類は机の上。あの机の上に置くのは。置けるわよ。いや、置こう。とにかくスタートです。待ってよ、送るもの分けないと。ああ、その選別は本人しかできませんので、つっこ担当。こっちはどんどん分類するから、回りながら選別すれば。選別したもんどこに置くの？廊下に持ってったっていいし、自主性に任せるよ。そんなの。早くやろうよ、もう10分は経ってるよ。もう仕方ない、ちょっと延長。目標11時、あとは楽しい新年会。ではゴー。ねえ、ちょっと疑問や意見は動きながら言う。そうだそうだ、動きながら言う。牛乳パックも別にしてよ、入れてる袋あるんだから。どこ？どっかに。あ、じゃあ発見されるまで牛乳パックも。そこに。さっき決めたゴミ袋の置き場を示し、置いときゃいいんでしょ。と二人は動き出す。物をつまみ目上げたり戻したり、うろうろするばかりのつんこ。おちょび、食べかけの菓子類を見せ。つんこ、これまだ食べる？うん、もういいや。あ、じゃあ捨てるよ。ねえ、投げてよ、私捨てるから。と構える。おいよ、落とすよ。いけるよ、バスケット部の元エースよ。じゃあね。はい、はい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 。お、懐かしき掛け声よ。おちょび投げる、つんこキャッチに失敗。あ、いいや、私のコントロールも悪かった。拾ってゴミ袋の方へ。いいえ、おちょびは今でもパスの名手よ。私シュートがダメだったから。私ほどじゃないでしょ。そうよ、あんた背高くて期待されたのに。じゃあ今からパス頑張ります。つんこ行くよ。はいはいはい。それ何？食べ残しのパンの袋を持って身構える。パンの食べ残し。食べかけよ、まだ食べんの。賞味期限切れてんじゃないの？と袋の字に目を細める。あんた字なんか読めないくせに。それ時間かかるから、食べ物もテーブルの上に置いて、選別つんこに任そうよ。本は置くスペース空いてないぞ。おい、ずらしの係は誰なんだ？あ、三人しばらく無言で片付けを進める。だけどつんこも偉いよね、部長の膝の面倒まで見てんの。痛がってうるさいから。よくやってるよ。
バスケ部の女で仕事続けてんのもつんこだけじゃない。おちょびだって続けてんじゃない。定食屋のおかみなんてあんたつんこみたいに業績あれこれ言われるわけじゃないし。でもあの店は旦那の味というよりはおちょびの愛嬌で持ってるとこあるよ。それが聞いてよ、嫁が気まぐれに店手伝うようになっちゃう。そしたらこれがウケるんだわ。結構あれは役に立たないだろう。役には立たない。でもここがねピチピチしてんでしょう。客は圧倒的に男だから。あ、瓶、つんこ、瓶はどうすんの。そこら辺に集めといてよ。じゃあ、瓶もゴミ置き場の周辺です。今日だってさ、マジでナスの味噌炒めだったんですか。私、麻婆ナスかと思ったりしてなんてやってんのよ。え、読めよ。ところが、客もしゃあないなって感じで何か許しちゃうし、お父ちゃんだって怒んないんだよ。私だったら怒鳴るくせにさ。まあ新人なんだからさ。違うわよ、嫁にご機嫌使ってんのよ。嫁を店に引きずり込めばそのうちせがれも引きずり込めるって。しゅんくん、会社辞める気あんの。ないけど、あれも出世しそうにないから。つんこ、クッキーの缶も缶の方に入れる。うん、と何かの本をめくっている。ダメだよつんこ、読みふけちゃう。うん、お父ちゃんも年感じたんだろうな。最近味濃くなってんのよ。舌が鈍ったんだろうね。立ちっぱなしもしんどそうだし。と新品のペットボトルをゴミ袋に入れる。おちょび、それ新品だよ。おっと。と取り出す。切ない声出すなよ。いや今日ね、やめとこ。なんよ。いや言うほどのことでもないわ。いいなよ、聞き流してあげるから。いや今日古いおなじみさんが店に来て、いつものように煮魚定食食べたのね。でも帰るとき私の方に寄ってきて、ごちそうさま、今日が最後の食事でしたって。会社退職したんだって。定年かリストラかどっちかなんだろうけど、もうこっち方面来ないわけよ。ありがとう、僕の細胞の3分の1はこの店の味でできてますなんて言って。泣かせるねその客、嫁いで初めて店に出た日に私に怒鳴った客なのよ。全の置き方なってないぞって。シュートが飛んできて謝ってさ。でもどっか嬉しそうなの。よくぞ言ってくれましたって感じ。あの日の印象強烈で、その客が来るたびにまた来たか早く帰れよなんて思ってたんだけど、いや実際何かにつけて文句の多い客でさ。でもその言い方も年々おとなしくなってきて、ついに大いなる沈黙よ。近頃じゃ嫁がドーンとお茶出しても首をすくめて帰ってすいませんってな顔して。成長したんだ、年の功よ。どうだろう、戦う気力もなくなったのよあの人きっと。あらゆる場面でああなったのね。つんこ、近づいてこの話を聞いて。え、いや、でもやっぱり答えるわ。おなじみさんが減っていくのは私のささやかな歴史まで一緒に消えていくようで、こうやって嫁の時代になっていくのかね。ねえ、ちょっと反応してよ。してるよ、深い沈黙で。まあ、狭い世界のお話ですけど。あー、つんこ、崩しちゃってる。だって重くて動かないんだもん。はい、手伝う。いい、ここ自分でやるから。じゃあ私あっちのベッドに取り掛かろうかな。いいよ、あっちは。だって寝なくちゃ、あの上のもんこっちに運び出しちゃおうよ。え、それより向こうの床に下ろせば。いや、下ろせないでしょ、もうクローゼットだって閉まんなくなってんのに。じゃあベランダ側に下ろせば。今だってもうベランダには出にくいよ。だからいいの、いじるとやぶへびになっちゃうから。ねえ、シロの空いたスペースないの。あれがタンスを持ち出したから、その上に乗っかってたもんがどっと下に。それにしても物多すぎるよ。今更ですが物持ちすぎ。分かってるわよ、長年の生活の総体に今復讐されてんだわよ。事件現場で被害者に怒んな。被害者が加害者なんだからさ。あ、はいはい、批判はやめよう。ベンドの上は私に任せて。寝室の前に立ち塞がって。いいの、あそこで間に合ってんの。あの真ん中に割って入れば全てが断熱材になってくれるの。布団なんかいらないわよ。おちょびとバツに黙って顔を見合わせる。そりゃ異常かもしれないですけど、皆さんのように健全な市民の方から見れば。でもつんこ。分かった、じゃあベッドは気になりつつ置いといて。つんこ、明日着ていくもん大丈夫。
なんか拾ってきてくわよ。でも、ブラシかけたりアイロンかけたり。行くならやるわよ。行くなら自分で。化粧品も別にしといた方がいいよね。あ、そのタバコに入れちゃったかな。あ、このカゴ使おう。と、花カゴを拾い上げ。以後、メイク関係はこっちです。と、ゴミ置き場のそばに置く。二人とももういいよ。私、行かないかもしれないし。だって行かなきゃ。行ったって、大したことしてないもん。私が行かなくたって、誰もちっとも困んないよ。ずんこ、会社で何かあったの？別に。またあの課長と揉めた？あの女課長の。あの声の大きい質問好きの。稲毛田さん。違う。稲竹さん。あ、そう、ミス稲竹。あ、顔色変わった。稲竹城と何かあったな。ないわよ、ないない。つんことなくっても、膝板の部長と会ったんじゃないの？あの二人がぶつかると必ずつんこの出番になるからね。人事も悪いね。あんな女を課長にするとは。そうよ、つんこがなればいいのに。つんこの方が尽くしてんのに。いや、ああいう女は一見やり手に見えるから。あんた会ったこともないくせに。だってつんこの話に毎回登場するんだもん。稲竹になってみせ。部長、質問です。部長、部長、部長、部長。その後ろからつんこが稲竹をいさめる身振りで。課長、課長、課長、課長。ねえ、もう身振り手振りでどれだけ聞かされたことか。稲竹氏は年末にまた一暴れしたの？そのとばっちりが来てるとか。来てない、関係ない。どうして行きたくないのよ。よし、それは新年会のテーマとして。小棚の上の物物の下で電話が鳴る。あれ、確か電話は出なくていい。なんかやばいことでもあんの？ないけど、ただ面倒だ。我らの電話もああやって鳴ってたわけね。せめて留守電にしとけ。しつこいね。いるって信じてるなり方だね。知ろうかもよ。私たちが行くって知ってんだから。だったらなおさら出たくないの。ねえ、知ろうとは何だ。バツミ。おい、電話よ。鳴り止んでくれ。電話鳴り止む。あら、ちょっと、良いニュース。と、ケースに入ったメガネをあげ。メガネ発見。おちょび、お手柄ね。運命は会社に行けと言ってるようだよ。と、つんこの方へ持っていく。受け取ろうとして、いた。と、左手を押さえ。よく出るのよ、腱鞘炎。あれ、いつの間に。この間見てもらったら、多発性の腱鞘炎だって。まあ、老化なんだわよ。指曲げると痛いの？うん、伸ばすときもカックンってなって痛いけど。じゃあもう動かさない方がいいわよ。いいのよ、だましだましやれば。いや、こっちはいいから。それで書類の選別したら。と、メガネを渡す。明日いるんじゃないの？うん。と、受け取る。いった！と、首を押さえる。首？実はこの間首つってさ。いや、語るに落ちるが、とうとう首が回んなくなって。借金で？言うと思った。本当に回んないのよ。車庫入れきつくなっちゃって、整形外科で首つってもらったの。第4頸椎と第5頸椎の間が詰まってるとか言ってたかな。厚み、首はいいから手動かして。それに静脈瘤もできててさ。こっちの足にできてんの。医者がね、あら、静脈瘤だよ、できちゃったね、だって。それまずいんじゃないのかと思ったら、以後無意味な立ち話は慎んでくださいって。まあ足だからその程度でいいんじゃないの。だといいけどさ。それより私も足出せなくなったのは辛いよ。もうミニスカート履けなくなっちゃった。それは我らはとっくにね。そうよ、静脈瘤なんてなくっても。いいって。なに、ジーパンが腰骨に食い込んでさ。いい年してそんなもん。ローライズのジーンズ履くなよ。腹で履け、腹で。その上私心臓もおかしいんだよ。左心房と左心室の間の弁がいびつにずれてるって言われたかな。かなって、あんたはっきりさせたら。そう、緊急でもないみたい。年齢とともにずれましたって。痛い。と、膝の裏を押さえる。痛。と、手を押さえる。痛。と、首を押さえ。ああ、みんなどっかしら。もうやめようよ、この手の話。ねえ、咳した瞬間おしっこちびっちゃうこと。ああ、もう禁止。この話題は。おちょび、バツミ、それぞれに痛いところをかばいながら働く。つんこはメガネをかけ、書類を見ている。痛。
でもいい方だよ。私たちは千代美ちゃんなんか。ああ、ショック。この前3人が揃ったのって千代美ちゃんのお葬式だっけ？そうじゃないかな。あれ去年の夏だよね。早かったよ。6月に入院して8月にはもう。女子バスケからついに個人が出たわけだ。他ならぬ千代美だよ。あいつ何かと運悪かったね。顔が良すぎるのも考えもんよ。行く先々でつまんない男にちょっかい出されて。だけどさ、いくらだって玉の輿に乗るチャンスあったのに。私だったらうまくやったよ、あの顔貸していただけるんなら。そもそもの男体験がまずかったわな。あれね、あれで男に身構えたのよ。トラウマ引きずってたんじゃないの。でもあれはあわやというところでつんこが見つけて大事にはならなかったんだから。でもあれから青山コーチが来るたんびにブルブル震えて吐いちゃったりして、みんなで励ましたじゃない。あんなこと気にしちゃダメだってね。つんこ、私たちずいぶん相談に乗ってあげたわよね。あの飛び箱の影のでさね。えおっと、よそうぜ。暗くなる暗くなる。しばらくまた片付けが続く。ねえ、私たちの学年って何人ぐらい死んでんの。また暗いことを。そうね、学年でいうと15、6人は行ってるかな。へえ、もうそれだけ死んでんだ。もうちょっと増えてるのよ、ここ2、3年。影山君も去年だっけ。そうそう、肝臓が。宮下君もガンだよね。いや、あれは心筋梗塞。あとほら、柔道部の眉毛のつながったゲジラ、あの子死んだの。過労死だってよ。あいつ断るの苦手だったじゃない。脳の言えない男でさ。そうだよ。あとの飛田君もあれ自殺でしょ。表向き心不全ってことになってるけど、飛田の自殺は信じられない。笑ってる顔しか思い出せない。でもあの笑顔をどっか引きつってたような、まあ、今思えばよ。そうね、弱音も吐けない男でさ。あとは林田さんでしょ、三田君でしょ、神原さんでしょ。もういいよ、もう分かった。つんこ、このクリームって本当にシワ伸びるの？あんたこの流れでよくそんなこと言えるわね。だって我らは生き残ってんのよ。シワぐらい伸ばさなくっちゃ。まったく和ませてくれるよ、バツミは。うん？え？あ！何よ？千代美ちゃんとこの香典返し、羽毛布団じゃなかったっけ？そう。旦那がジジイだと香典返し送ってさ。羽毛布団だったでしょう。開けた覚えないけど。いや、届いてるはず。千代美ちゃんとこはあの例のいきさつもあったから、香典は各自2万って奮発したでしょう。つまりお日様が昇るとも待たずともどこかに乾いた羽毛布団が。ほらほら、運命は快適な眠りをお勧めしてるよ。あっちかな、あの山々の下にでも。あっちに行くのは禁止だよ。つんこ、まだあと15分あるのよ。ざっとやらせてくれないかな。あっちは切れない、あっちは私が。脳内物質が出てない上に検証炎なんでしょ。先生に任せて安らかにお眠り。あ、いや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 、なんでもない。で、事件顔だよ。また一人思い出しちゃったよ。安らかにお眠りなんて言うから。誰か死んだの？広沢君って子いたでしょ。高3で中退した子。そうそう、ギリシャ彫刻みたいに彫りの深い。アポロン。そう、アポロンって呼ばれてた。アポロン死んだの？うん、高いところから落っこって。自殺らしいよ。事故かな。植木屋の娘と結婚して植木屋の見習いみたいなことやってたらしいのね。それで足場が悪かったのかなって落っこって、庭石に頭ぶつけて。それいつよ、誰から聞いたの？安西さんから名簿のことで電話があって、その時、10月頃かな。でもアポロンって行方不明じゃなかったっけ？それが最近現れたのよ。植木屋の娘と結婚してたしてらしいんだけどさ。アポロンが植木屋ね。あんまり想像つかないよね。東大法学部一直線って感じだったの。でも高3でドロップアウトしたんだから。あれだよ、ベトナム反戦で。あれにのめり込んでコース外れて。あれから何してたんだろう。わかんない。家族にも連絡なかったらしいよ。アポロン死んだか。もったいないよな。ちょっと会ってみたかった。バツミ、アタックかけたことあったんじゃないの？つんこよ、その気あったの。オーチョビも意識してたんでしょ。まあ続きは新年会に。また少し片付けが続く。ねえ、死ぬ時って
全人生が一瞬のうちに見えるっていうよね、うん、ありそうでなさそう。死んだ人に聞いたわけじゃなし。でも見えたら面白いよね。いや、つまんないから。なに、全人生を一瞬にしてみたいよ。だって自分がどんな人だったかわかるじゃない。何を思い何をやったか、何も思わず何をやろうとしなかったか。おちょび、つんこが変なこと言ってる。はい、聞き流して。アプロンは何を見たのかな。高いところから落っこちるとき、全人生見えたかな。見えなかったことを祈るよ。見えたらちょっとかわいそう。なんで？あの子いたじゃん、アポロンといつも学年で成績トップを争っていた。重本君。重本、東京地検のもう偉い役職ついてんでしょ。政治家の汚職か何かでテレビの会見に出てきたことあるよ。あ、重本だって。私でさ、この私でさえその時何らかの気分に襲われるわけ。あれをアポロンが見たとしたら、流れ流れてどっかのバスへのテレビでさ。で、アポロンはどんな気分に襲われるの？そりゃ、お、重本よ、そこにいるのか。実にふさわしい成り行きだ。だが、俺はなぜここにいる。俺だってそっちにいてもよかったはずだ。学年1位を決して君に譲らなかったこの俺が、なぜここで君を見るのか。こんなバスへの食堂のテレビで。おちょび、中途半端な格好のまま動きを止めている。つんこは気づくが、バツミは気づかず。こんなに薄汚れたバスへの食堂で。ちょっと。とおちょびの方に注意を促す。あ、食堂とは限らないんだけど。ごく自然に動き出し、そのタバコ溢れちゃったなぁ。と傍らの旅行カバンを開け、おう、ラッキーからだよ。あ、今後そのタバコここにしようね。はい。さてと、さてと。と活発に働く。また少し片付けが続く。私はね、アポロンは後悔してなかったと思う。だって戻ろうと思えば戻れたもん。あの頭でしょ。大学受け直したってよかったんだし、あそこんちエリートなんだから、いろんなコネだってあっただろうし。でもさ、中退するとき大見え切ったじゃない。クラスの全員に向かって、この傍観者どもって叫んだんだよ。僕は二度と君たちの側には戻らないとか、なんとか。あれ、なんであんなに怒ったんだっけ。ベトナムの反戦決議出なかったからじゃないの。あれか。しかし、たかが高校のクラスでそんな決議取ったってな。あの時もみんなそう言った。するより受験が大事だって。救急車のサイレンが近づいてくる。ピーポーピーポー。3人次第に耳を澄ます。ピーポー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 。ここじゃないの。なんだろう、火事じゃないよね。見てこ。と寝室の方へ。おちょび、空のペットボトルをゴミ置き場に持っていき、両足で荒々しく踏みしめる。つんこ、居心地が悪くなり、私も見てくる。と寝室の方へ。おちょび、つんこが去ると手を止め、一点を見つめる。漢字座を指す。行進犯人はらが見たり、証券公文開封、同一財布役者ありし、資金不ベランダでは、常にバツミが下を覗き込んでいる。おちょび、その二人を遠い景色のように見る。また般若心経をつぶやきながら片付けを始めるが、ふと拾い上げた書類の一つに目を留める。おちょび、つんこのメガネを取りに行き、改めて手にした書類を読む。ベランダでは、つんこが寒さに耐えかね戻りかけている。おちょび、それを見ると書類を物物の下に隠し、メガネを元の位置に戻す。救急車だった。急病かな。女の人が運ばれてった。そう、寒いのに大変だね。おちょび、ありがとう。え？随分と助けてくれて。やだこんなの。私なんか何の取り柄もないんだよ。バスへの食堂のおちょびですから。つんこ、ベランダのバツミを見て。バツミは全く。つんこ、お風呂はよかったら洗っとくけど。いいよ、明日の朝シャワーする。熱いお湯に浸かりなさいよ。さっぱりして元気出るよ。おちょびって大人だね。いつもふさわしいこと言ってくれる。私やバツミはいろんなごちそうに目がくらんで、あっちもこっちも食べようとするのに、
おちょびは一つのお皿だけ選んで、それをしっかり食べてんだよな。私は冒険できないもん。選択肢が狭いのよ。自分はこの程度だって随分早くに分かったから。でも、そろそろ冒険してもいいんじゃない？今急にそう思った。と、書類の選別に戻る。つんこ。え？明日、必ず会社行こうね。せっかくここまで来たんだもん。つまずいたらもったいないよ。うん。救急車の遠ざかる音、バツに勢いよく戻ってくる。決めた。私、プチ整形する。今、ベランダで決意しました。遠ざかる救急車を見つめて。何の関連？聞きたくないけど。それはあなた、命短し恋性おばんですわよ。シワを取り、シミを取り、頬をピーンと吊り上げて、ついでに男も吊り上げて、と片付け始める。人妻なんだよ、あんた分かってる？そんなことどうでもいいのよ。私の嫁、二三ヶ月しかないんだもん。ガンなの。医者に告知されたの。いいとこ生きて二三ヶ月だって。つんことおちょび、片付けを続けるバツミを見つめる。ごめんね、突然。まだ亭主にも行ってないんだ。あんなじいさん、子供もいないんだし、一人ぼっちになっちゃうじゃない。生きてると思わせたまま家出してやろうかなと思って。そんな体で片付けちゃダメ。そうだよ、やめて、やめなさい。二人駆け寄り、バツミの動きを止めようとする。やらせてよ、これが最後の恩返しよ。バツミ、あんたそんなになるまで。どうして早く言わないのよ。バツミ、急に胃のあたりを押さえ、うずくまる。バツミ、バツミ、痛いの？背中が痙攣してる。頼むよ、早く見破ってくれ。やっぱりだ、この女。そう簡単に騙されんなよ。バツミ、今のは罪深いよ。私ちょっと怒ったから。いや、ごめん、許せば出来心だ。いた。あ、いたと3人おのおの痛いところを押さえながら立ち上がる。はあ、疲れた。どうもすいませんでした。お茶。私も。はい、すぐに。と台所へ、茶碗を洗い出す。でも今言ったこと、半分は本当だよ。プチ整形と恋がしたいについてはね。つんことおちょび、放心した顔で聞いている。バンジージャンプの忘年会で、死ぬまで天ってゲームやったの。余命があと2、3ヶ月しかないとして、それまでにやり遂げたいことを10個だけ書き出すの。まあ、そういう映画があるんだって。癌で2、3ヶ月しか生きられないって女が死ぬまでにしたい10のことをノートに書くの。そして着々と実行するんだって。それを見た人は感動して、我らもやってみようってことになって、それで書いたら出るわ出るわ。あれは結構盛り上がったよ。バツミ、茶碗を拭こうと布巾を取るが、これ雑巾。布巾よ、拭かなくていいから。たださ、いろいろ出たのはいいんだけど、おい、2、3ヶ月だぞ、できるのかってことになって。じゃあ死ぬまでワンダ、死ぬまでにしたいたった一つのことを選び残そうって、直そうってことになったのよ。ところがね、一つとなると絞りきれないんだわ。みんな欲が深くってさ。と盆に乗せた茶碗を運んできて、つんこおちょびに配って回る。はい、お疲れ様でございます。先ほどのご無礼お許しください。3人ちょっと沈黙、茶を飲む。ね、どんなのが出たの？え？いや、死ぬまでワン。自伝を書いてみたいとか、知らない国で暮らしてみたいとか、毎日晩餐会を催すとかさ。笑ったのはね、一度でいいから人に言いたいことを言ってみたいっての。へえ。結構喋る親父なのよ。それでまだ言い足りてなかったのかってみんなに突っ込まれちゃってさ。じゃあ言えよ、死ぬと思って本当に言いたいことを言えって迫られて。言ったの？言わない、まだ生きてるからって。と一人で片付けを再開する。ねえ、このエアロバイク私にくれない？もう乗ってないでしょ。乗るわよ、これから。乗らないわよ、これまで乗らなかったんだもん。場所取ってるだけじゃない。あんたこそいらないでしょ、芸能人が行くスポーツクラブ入ってんのに。あそこやめたの、おじいが小遣い渋るようになった。そろそろうちも危ないよ。輸入アクセサリー、ブランド物しか売れないでしょ。おじいの眉間のあたりから倒産、
父さんって匂いだってあんたプチ整形どころじゃないじゃない。なんか真面目に働きなさいよ。この間スナックの雇われママの面接に行ったの。2時間かけて化粧していって5分ではいお疲れさんって言われたことになったんだよね。その帰りに思ったわよ、はあ、男がただ通り過ぎていく。誰も私を見ようとしない。そして何かの声がささやく。バツミよ、プチ整形に運命を変えてをもらい、元気を出し元気を出し、勝負はまだ終わったわけじゃない。よろしいの？11時過ぎましたけど。缶の袋発見。あ、トレイのペットボトルも。あ、じゃあこれ分けちゃって。はいはいはい。3人集めてあった缶、トレイ、ペットボトルをそれぞれの袋に分けて入れる。はなはだ至りませんでしたが、本日のお片付けは終了といたしましょう。シロのロバタキ行こうか。またあなたはゴミ置くスペース開けてくると、資源ゴミの袋を持って寝室の方へ。つんこ、忘年会、いやじゃ新年会どこがいい？つんこからの返事はない。ちょっとその前に言っときたいんだけど、これ見てよ。えと、さっき隠した書類を出し、バツミに見せる。辞令？その横の字、読める？ベランダにつんこが出てくる。おちょび、バツミがつんこに見えないようにカバーしながら。課長か、これ。課長だよ、つんこ課長に昇進してんのよ。あれ？総務の課長ってミス稲竹でしょ。だから異動があったんじゃないの？つんこ、ベランダでゴミ袋の置き方を整理している。この日付、去年の10月よ、さっきメガネで確認した。と、つんこを気にしながら書類を元の位置に戻す。去年の10月？思うに素人と別れる前後じゃないかと。別れる前後に課長に昇進。まあ関係ないのかもしれないけど。二人、ベランダのつんこを改めて見る。ゴミ袋の結び目をほどき、中身を確認しているつんこ。何やってんのあれ。ゴミの中身の確認じゃないか。あれ、自分で分けた分だろ。二度でも三度でもの女だよ。あの細かさとこの大雑把さのバランスがつんこを出世させたんじゃないのよ。全部細かくてもダメだし、全部大雑把でもダメだし。それあんたと私のことさあ。でもさ、なんで私らに言わないの。さっき稲竹城の話も出たもん。さあ、手洗ってこ。そうだよね、課長になったらなったとまず私らに言うべきなのに。バツミ、答えずに手を洗っている。でも遅いよ、もし男だったらあの年で課長になったってそう褒められたもんでもないでしょ。定年前に多少花を持たせてもらったってなとこで。それにね、課長が新年早々出社しないのってのはおかしいわよ。会社ったらいろいろあるのよ。社長が年頭の辞を述べたり、出入りの業者が挨拶に来たり。知ってるわよ、そんなこと。いや、バツミが知らないってんじゃなくて、課長がそういう時にいないのはおかしいって。バツミ、手を拭くものを探していたが、いきなりソファーの上にあるツンコの服で拭く。あんたちょっとそんなので。だって拭くもないんだもん。ツンコ、ふと二人の方を向く。おちょびとバツミ、とりあえずの笑顔。ツンコは、ごめんね、ちょっと待ってというような手振り。二人、うんうんとうなずく。つんこはまたゴミ袋に向かい、積んだり下ろしたり、手を止めて考えたりしている。考え深いの、課長はの。下々のものを待たせよって。手洗ってこう。つんこ、昇進をきっかけに資料を切り捨てたんでないかい。まさか。だってまずいよ、総務課の課長ともあろうお方が居酒屋の若造を引っ張り込んでんじゃ。隠してたしね、会社にはメールも送れないってシロは言ってた。あの会社、社員のメールチェックするのよ。部屋を歩き回り。そうだよ、シロを切り捨てたんだ。出世を妬む何者かが会社の上部にチクるんじゃないかって。どうかな。それより昇進の重圧じゃないの。出世した途端鬱になっちゃう人っているじゃないのよ。それで片付けられなくなって、シロのことも面倒になって。いやいや、この散らかりはシロを捨てた後ろめたさ。つんこって得な方を選んどいちゃ言い訳のように後悔するから。シロ言わなかったよね、課長のこと。つんこが教えてないんじゃない。切るにあたっちゃ言えないじゃん。ただの破局かもしれないよ。30男が50女に執着するとは思えないもん。金よ、とりあえず金を持ってるやつに
恋しちゃう人間っているんだよ。しかし稲竹城はどうなったのかな、部長に昇進したのかな。となると膝板の部長は私帰る。え、なめんなよって言っといて、待たせんなって。松見、つんこだって幸せじゃないよ。あれ見ないよ、幸せじゃないよと、ベランダの方に注意を促す。まだゴミの間でうろうろしているつんこ。なんでそんなことを言う。つんこが幸せじゃないだなんて、なんでわざわざ私に言う。いや、そういうんじゃなくて。そういうんじゃなくたってって。何、そういうんじゃなくてって。バツに片手で目を覆う。おちょび、言葉もなく見ている。シロは追い出されてよかったよ。まだやり直せるうちに追い出されて、いつまでも人にすがってたら私みたいになっちゃうもん。バツミはまだ綺麗だよ。この年でそんなスタイル保ってる人いないよ。そんなこと言うなよ。悲しくなっちゃうんじゃないか。あんなこと言うな、あんなこと言うな。バツミ、バツミ。ツンコ気づいて二人を見ている。私どうして何かをやろうとしなかったんだろう。何かをコツコツとやり遂げるようなそんな生き方だってあったのに。振り返って自分に誇れるようなこと何もしてない。何もない。いや、私だって同じだよ。おちょびは子供を産んだじゃない。子供と孫に囲まれて鍋つついたりしてるじゃない。な、鍋が何よ。鍋なんかあんた、私には鍋もない。生きた証はどこにもない。生物学的にも社会的にも。まだやり直せる。まだ勝負は終わったわけじゃない。バツに走り出していく。バツミ！おう。ツンコが戻る。二人を追って玄関の方に行こうとすると電話が鳴る。ツンコ立ち止まり、呼び出し音を聞いている。鳴り止んでいる。コートとバッグを手におちょびが戻ってくる。今日はもう遅くなったから新年会はまたってことに。ごめん、燃えるのと燃えないのとごっちゃに置いてあったんで。あ、いいのいいの、久しぶりにおしゃべりできてよかったよ。バツミは車で待ってる。今バツミ泣いてなかった？なんかそのように見えたんだけど。 あれ咳込んだのよ。咳しちゃって突然に。ここで埃吸ったもんね。じゃあね、またね。私、バツミにひどかったかな。つい言い過ぎちゃうんだわ、バツミには。あのキャラだから慣れてんじゃないの。バツミももうちょっと考えればいいのにね。いいセンスしてんだけど、すぐ何かに頼るから。あれが自立を阻んだよね。バツミはバツミで考えてると思うよ。でも肝心なことは考えないよ。結婚がそもそもおじいの金目当てだもん。プチ整形には呆れちゃった。この年に至っても美の奴隷となり、顔面に頼って生きていくのかね。貴重なご意見ありがとう。そして課長昇進おめでとう。あの辞令が出てきてね、つんこが外出てる時にね。そう、めでたいめでたい。我らがつんこが管理職にご昇進とは。と部屋の中に入り込む。バツミ、ほら行こうよ。行きたいよ。私だってあれだけ言われてここに留まっていたくないよ。と何やら探す様子。忘れ物？あ、ちくしょう！こんな時に蹴っ飛ばして出て行ってやりたいのに。お財布？免許証？言いたくない。自力で解決したいから。もしかして車のキー？言わない、絶対に言わない。車のキーだ。うちの鍵よ。それ一緒についてたんでしょ。つんこ、おちょびも探し始める。いやだ、つんこ探さないで。バツミ、大人になりなさいよ。ここ全部探すとなったら人手がいるのよ。見つからなかったらつんこの迷惑にもなるんだからね。これが私よ、これが私の人生よ。せっかく片付けたのにまたひっくり返さなきゃなんないなんて。何をやってもすぐに振り出しに戻っちゃう。これが私の人生よ。バツミ、そうトータルに考えなくても。そうだよ、単なる一コマ一コマ。励ますなよ、心にもないことを。ちゃんと調べた？ポッケとかバッグの中とか。見たわよ、何とも何とも何とも。エレベーターは？天井以外は全部見た。廊下は？見た。お土産の中？今見たの。基本の基本の基本を言うな。覚えてないの？いつまでキーを持ってたか。
ここでコート脱いで玄関に持ってったんだから、もしここ玄関の方へ、もしここで落ちたんなら誰かがそのタバコに、ないわよ、鍵なら誰か問題にするわよ。玄関方面ざっと見たけど、じゃあ片付けながら落っことしてどっかに紛れ込んだとか。また小さいものなくしてくれたよ。三人うんざりした表情で部屋を見渡す。これが私よ、これが私と床へへたり込む。あんたが休んでどうすんのよ。できない、私探せない。バツにおえつをこらえている様子。いいよ、おちょび、私らで。バツミのおえつは激しくなる。おちょび、また腹が立ち、バツミに何かを言おうとするが、つんこが手振りでそれを止める。二人黙って探し始める。つんこ、何で怒んないのよ。さっき本当のこと言ったから。バツミ、今そういうことは。私、心のパンツが脱げちゃったって感じ。じゃあ履こうね、そのパンツ。履きたいけどね、そのパンツもどこへ行ったやら。さっきのはごめん。私、自分の状態が悪かった。自分が嫌であんなこと言っちゃったのよ。私、つんことはもう会えないな。つんこ、手を止め、沈黙する。つんこにはどうってことないだろうけど。課長になったご報告もしていただけない友なんだから。そんな華々しい昇進じゃないのよ。私はただ、古株だから、そろそろってことになっただけで。じゃあ、あのミス稲竹どうなったの？あの人さらに昇進したの？あの人？辞めた。辞めたの？うん、お母さんの介護に専念するんで。お母さん病気だったんだ。うん、よく知らないけど。でも思い切ったのよね。収入なくなっちゃうでしょ。まあそういう形の昇進なんで、おめでとうって言われるのも気が引けて。それはつんこのせいじゃないもん、気にすることじゃないんじゃない、うん、幸先いいの。トラベルメーカーも去り、晴れてご昇進。バツミ、パンツを履きなさい。電話が鳴る。また出ないのか。もうしないつん。な、出ないのか。変な電話かかってくるの。そうじゃないけど、面倒で。シローだよ、行くって言ってたんだ、言ったんだ。シロー、私に用なんか。バツミ、電話に走りよ。やめてよ。と追って止めようとする。バツミ、つんこを振り切って受話器を取り、はい、え、ああ、ちょっと待ちよと、つんこに思わせぶりな顔で受話器を差し出す。誰？シロです。受話器を受け取り、はい、別に変わりないよ。え、茶色のセーター？ああ、タートルの。殴られた日に着てたやつね。それはいいけど、これ店からかけてんの？あの店にまた戻ったんだって？とりあえずって。それ何？あれだけボコボコにされといて、その店長に頭下げたの？まあじゃないだろ。暴力振るわれたんなら訴えてなきゃ、治療代も請求しなきゃ。いや、私はお金のこと言ってんじゃないの。人権のこと言ってんの。人間の持つべき最低限の誇りについて言ってんの。そんなんじゃあんたこの先人生戦えないよ。戦いなさい、戦える人間になりなさい。バカ、筋肉を鍛えろって言ってんじゃないよ。もういい、もう切る。あ、ちょっと待って、今日私に電話した？してないね。昨日は？一昨日は？いや、それならいいよ。今言ったこと忘れないで。良き人生を。切る。聞き耳を立てていたおちょびとバツミ、途端に鍵探しを再開する。皆様、鍵のついでに茶色のタートルのセーターを見かけましたら私までお知らせください。シローに送りと返しますんで。殴られた日に来てたんだ。はい、それはいいから、とにかく鍵を。三人しばらく探す。ねえ、なんでシローと別れたの？鍵を探して。探しながら聞いてます。私は今日ので絶好なんで、ぜひ今後の参考に。今の電話が全てです。あいつ戦えない人間だから。あの穏やかさが好きだったんでしょ？ええ、大きな間違いでした。喧嘩っ早くないのはいいよ。つんこが何言ったっておおらかに受け止めて、あんなに癒される男初めてだって言ってたじゃない。その正体が見えちゃったの、今回のボコボコ事件で。あれがおおらかでも優しいんでもない、ただおとなしく順応してるだけなの。ここじゃ私が権力だったんで、私に順応してただけよ。順応いいじゃない。私も男を順応させたいよ。数々させてきたじゃない。そのつもりだったけど、
私が男に順応してたのよ。そうだよ、ただのペットだよ。ああ、一度でいいから男を順応させてみたい。四郎でよろしかったらどうぞ。敵のお風呂じゃ。皆さん真剣に鍵を探してください。私は明日の早朝から仕込みがあります。はい、はい、3人黙ってしばらく探す。お、発見。 あった牛乳パックの袋がね。サンキュー。鍵をお探し、もはや鍵を。はい、もちろん、まあ、真剣に。ああ、嬉しい、やれ嬉しい。と袋を牛乳の空きパックの集まっているところへ持っていき、結び目をほどいて中に詰め込む。鍵を探して、どうか鍵を。探します、すぐ。3人またしばらく探す。おちょび探しながら般若心経を唱える。その声は次第に大きくなる。ツンコとバツンコ驚いておちょびを見つめる。探しながら聞いてますけど、今そちらから聞こえてくるのは般若心経。見つかるように祈ってんの。というよりも心がパンツ脱ぎそうになるときに唱えるの。ギャテギャテ腹そう、ギャテと。私に怒ってるからだよね。というよりも全てかな。こういうことで埋め尽くされている人生に。おちょびはもういいんじゃない。タクシー呼ぶよ。車で払わせて。というより嫁の車を呼ぼう。こっちは孫の弁当まで作らされてるんだから。あの嫁ギリギリまで寝てるから、こっちは心配で作っちゃうのよ。そしたら孫に受けたもんで、なし崩しにそれがいいってことになっちゃって。とバッグに駆け寄り携帯電話を取り出す。仕込みもやれって言ってやる。弁当も仕込みも両方やれって。と呼び出し音を聞いていたが舌打ち。くそ、用もないのに留守電にしようって。ああ、私ですけど、ご連絡ください。とっきり再び猛烈に探し始める。ギャテギャテ肌ギャテ。おちょびもう休んでよって私が言ってもいいのかな。どうぞどうぞ、同感ですわよ。休めないのよ、性分で。よくやるよね、仕込みも上に弁当まで。自分のこと、子育て中はそれが当たり前だったんだけどね。店に出て家事もやって、姑が倒れてからはプラス介護よ。30代と40代の全睡眠時間足したって10代の頃に負けるよ、きっと。聞くたに恐ろしい話だよ。主導が死んでほっとして嫁が来て、さらに楽になるかと思いきや、増えたんだわ雑用が。それはおちょびに言わないと。言ったら後継ぎがパーになるもん。嫁をその気にさせなくちゃせがれはついてこないんだもん。たかがバスへの食堂でも潰すとなったら。いや、あのバスへは。いいなよ、おちょび。行ってみんなに問題提起しないよ。般若心経で耐えてちゃいかんよ。それよか、悟りを開く方が早いよ。そういうのは悟りじゃない、そういうのは。でも、嫁には言うんでしょ。その今電話したんだもん。ああ、明日の仕込みと弁当については。嫁だけに言ってちゃダメよ。親父もせがれも巻き込まないと。あった。え、ついに千代美ちゃんの羽毛布団と持ち上げてみせる。それもめでたいけどさ。ちょっと開けてみていい？開けないで。せっかく見つけてやったのに。もう家に帰ってゆっくり見なさいよ。バツミのとこにも来てんだから。香典2万のお返しや1万クラスの羽毛でしょ。大したことなさそうね。いや、1万にしちゃ頑張ってるよ。おちょび、その布団で寝てるの？うん、軽くてあったかくてなかなかいいよ。つんこも今日から。私、千代美の布団じゃ寝られない。そんな資格、私にはない。なんで？なんでって、それ聞くの？私たち、千代美に何をしたのよ。ま、何かしたっけ。それって例のこと？青山コーチの。でもあれは私たち、ずっと千代美の味方したよね。毎日毎日励ました。そうよ、毎日毎日飛び箱の陰で励ました。気にするな、千代美が悪いわけじゃない。青山コーチも反省している。二度とあんなことはしないだろう。だから、このことは誰にも言うな。私たちも言わないから。私たちまだ高校生だったんだよ。それにあの頃はセクハラなんて言葉もまだなかったし。でも、千代美は深く傷ついてた。私たち、そのことだけは分かってた。だから交代で千代美についててあげたじゃない。今後絶対コーチと二人っきりにならないように。でもコーチのご機嫌も取ったよ。コーチが、あれは冗談だって言えば、そうですよね、なんて、あいつ中って。千代美も、被害妄想強いから、なんて一緒に笑って。地区予選控えてたもん、ここでコーチに辞められちゃったら。そうよ。試合とクラブのために、泣く泣くやったわけじゃない。そのうちに、千代美の方が悪いような気がしてこなかった？いつまでも暗い顔して、パスもシュートも決まんなくって。私、絶対攻めなかったわ。私も。
みんな責めてたけど。責めるみんなを止めなかったのよ。私たち見て見ぬふりをした。ああいう成り行き止められないよ。言い出したら全部言わなきゃなんないんだし、それは中身だって嫌でしょう。そうよ、よくやったよ私たち。よくやったよ、傍観者として。まだ高校生だったんだよ、まだ17歳だったんだよ。じゃあ今なら違うことできる。50を越した今なら。夏美、その布団片付けて。じゃあこれは気の毒な方にでも送って。布団の箱を元に戻し、お日様が昇るの待ってくださいとベランダの布団を指さす。さあ鍵を探して。おちょびと夏美激しく探し出す。この傍観者ども！おちょびと夏美いぶかしげにつんこを見る。テアポロンは言ったよね、ベトナム反戦のクラス決議が出なかったとき、傍観者の罪は加害者より重い、見殺しの罪は永遠に告発されることがないって。またその話。はい、聞き流して。聞き流したいのは私だよ。私が聞き流したいんだよ。電話が鳴る。また硬直するつんこ。つんこ変だよ、今更だけど。バツミ、電話の方に向かう。走り寄って止めるつんこ。出ないでよ。留守電にするのよ、キリがないから。いやよ、声聞きたくないんだから。誰の声、誰の声。よしなさいよ、人が言いたくないことを。電話は鳴り止む。電話のそばに座り込むつんこ。それより嫁よ、かけてこい。どうもないがしろにされてるね。バツミ、出したらしまってよ。バツミがカニミ探しのために散らかしたものを片付け始める。やる気なくなってきた。さすがのおちょびも電池切れた。すまんの。ちょっと来た途端まずあんた寝室に入んなかったっけ。おう、見てきなさいよ、あっち通ってベランダにも出たんだし。あっちには落としてないよ。いや確信ありげだね。あっちにだけは落としたくない。いや希望聞いてんじゃないのよ。ベランダにも落としたくないのよ。バカ者おいで。おちょびバツミを連れて寝室に去る。つんこ電話の棚の引き出しを開け、一枚の紙を取り出す。眼鏡をかけ改めてその紙を見る。寝室ではガサガサと物音。やがて二人は戻ってくる。くじけました。今日はもう退散します。うちでスペアキー探して明日にでも取りに来る。もうちょっといてよ、タクシー出すから。もう一度電話がかかってくるまで。電話。つんこ手にした紙を二人に差し出す。何これ。玄関ドアに挟まってた。あなたの犯した誰にも告発されない罪を私は心底軽蔑します。誰から。わかんない。これいつ来たの。11月の半ば頃、夜遅く帰ったらドアに挟まってた。たった1行。これパソコンの字だろうな。これと電話と関係あるの。わかんない。何よ、何にもわかんないんじゃない。あなたの犯した誰にも告発されない罪を私は心底軽蔑します。誰にも告発されない罪って、傍観者の罪なんじゃないの。あの時アポロンが言ったように、もしそうなら、もしそうなら。電話が鳴る。やはり硬直するつんこ。ねえ、もしそうなら何なのよ。もしそうならこの手紙は多分ミス稲竹が入れてったのよ。ミス稲竹。そして電話の方も多分ミス稲竹。ミス稲竹が私に復讐しようとしてんのよ。電話鳴りやん。なんで。お母さんの介護に専念してんじゃなかったの。あれね、実は辞めさせられたんだ。膝板の部長がとんでもないことを思いついてね、デスクを離れる際には自分のパソコンにその理由を書いてけって言い出したの。リストラで人手が足りなくなったんで、まあいわゆる管理強化だわ。もちろんミス稲竹は真っ先に反対した。おお、これはありがたいってみんなも密かに応援したのよ。そしたらある日突然、稲竹は小田原の工場に飛ばされることになった。資材課長ってことなんだけど、お母さんの介護があるのに小田原なんて行けないじゃない。
それで今度は稲竹がみんなに応援してくれって頼んだのよ。ところが逆は聞かないんだわ。会社が稲竹を切る方針だとはっきり分かったらみんなどんどん離れちゃって、すごいね、ああいうの、人が人を見捨てる時って。私そういうのだけは嫌だと思ってトイレだとかお茶場では稲竹を励ましたりしてたのよ。でもある日部長に呼び出されて、稲竹とは完全に切れろって言われて、すぐにはいとは言わなかったよ。それはちょっとって、帰りに廊下で稲竹に会ったの。稲竹気にして待ってたんだね。私とっさに目をそらした。すぐそこに立っていたのに、まるで気づかないふりして通り過ぎたの。なんであんなことをしちゃったのかわからない。考える前にもう体がそう動いちゃってたのよ。稲竹はそのまんま会社を出てって、もう帰ってこなかった。じゃあそれっけ？しばらく入院してたらしいよ。11月の半ばに会社に来て、辞める手続きしてったわ。私が課長になってるのをしっかりと見届けて。電話が鳴る。つんこ、思い切って出ようとするが。出ない方がいいよ。どうして？だって、出てなんて言うの？もう終わったことじゃない。もうどうすることもできないじゃない。確かに。つんこ、下手なこと言って、妙な刺激になってもまずいし。妙な刺激？こういうこの脅迫まがいのことをやるってことは、向こうもバランス良くないのよ。つんこの言葉がきっかけで自殺でもされちゃったら。自殺？それこそ取り返しがつかないよ。それにね、もしもつんこが謝ったりして、それを録音されちゃったら。ああ、リストラ訴訟か何かで証拠物件になっちゃうかもよ。つんこ、受話器から手を引く。電話は鳴りやむ。飛び箱会議だ。飛び箱会議の再現だ。私のささやかな両親がやっと行動に出ようとすると、決まって何かの声がささやく。つんこ、およし、このままでいいじゃないか。このままでいいじゃないか。じゃあつんこ、電話に出ない。私もう止めないから。悪かったね、何かの声でささやいちゃって。行こうか。電話が鳴る。どんどん電話から遠ざかるつんこ。私、シロに謝んなくっちゃ。戦わずに現状を受け入れて、ヘコヘコ頭下げたのは自分だったのに。私、自己嫌悪で追い出したんだ。鳴り続ける電話。じゃあつんこ、またね。と言いかけたところで、つんこは突如キビスを返し、受話器を取る。もしもし。つんこ、見る見る緊張する。おちょびと罰に立ち去れずに見ている。はい。すいません。なかなか電話に出られなくて。いえ、決して許されることだとは。そうですか。そんなに心を痛めて。いや、私だってこのままでいいとは。はい。はい、必ずそのようにいたします。はい。明日からまずその第一歩を。ご忠告ありがとうございました。つんこ、受話器を置くとヘナヘナと腰を落とす。ミスイナタケ、なんだって。早く布団をしまえって。布団？ベランダのゴミもなんとかしろ。ここはデザイナーズマンションだぞって。管理人さんだったの？どっかのおばちゃん。管理人に何も文句言わないんで直接こっちにかけてきたのよ。何度も何度も電話したって。じゃあミス稲竹じゃなかったのか。うん、どうもそうらしい。なんだよな、思わせぶりな。ああ、みかん食べよう。とテーブルからみかんの袋を取り床の上に置く。おちょびとバツミもそのそばに座る。つんこ二人にみかんを配り、タクシーおごるぜ。ゆっくりとしてってくれ。あった、急速に楽になったね。いや、もちろん反省は続いてる。手紙の方はミス稲竹かもしれないしね。それも今のおばちゃんじゃないか。名乗らないところが何か似てるよ。だとしてもやっぱりミス稲竹からの告発よ。ゴミがあーもたまったのは稲竹城のおかげだから。じゃあこれで晴れてご出勤となるんだね。ご出勤はな、稲竹城の席に座るのどうも居心地悪くって。それにね、もう部長がどんな無茶を言い出しても
戦えるやつは一人もいない。まあ考えながら行くさ。そうね、まあ考えながら。おい、嫁の電話どうなったんだ。かけてこないよ、ないがしろにされてるんだわ。はあ、みかんがうまい。三人無言でみかんを食べる。私小説書こうかな。何よまた突然に。どっかにいたよ、70過ぎて初めて書いた小説がベストセーラーになった人。どっかってどこ。どっかの国よ。私も今から20年かけりゃそうなれるかもしれないよ。うん、死ぬまでワンの更新だ。プチ整形と若い男は、まあ、それはそれで置いといて。置いとくと散らかるよ。そうね、私は大学行こうかな。いや大学行ってみたかったのよ。二人が行くとき羨ましかった。あの頃付き合い途絶えたよね。そうね、30の半ばまであんまり会うことなかったね。それぞれの道で忙しかったのよ。ま、じゃあ大学がおちょびの死ぬまでワンだね。そうね、まあそうしとこうか。それを実現させたいなら、まずあんたは言うべき人、ことを言うべき人に。それ言っちゃうとやぶへびになるから。言わないと散らかるよ。それは重々。つんこはどうなの、死ぬまでワン。私はみかんをもう一つ取ろうとして、ちょいとおバカと、みかんの袋からバツミのキーホルダーをつまみ上げてみせる。バツミ、いや、さっき真っ先に見たんだけど。埋もれてたんだわ、下の方に。さてと、運命は帰れと命じてるね。三人立ち上がる。ありがとう、あとは自分で片付ける。そう言わずに、また呼んでくださいな。ねえ、日曜ごとに片付けに来ない？あんた今日で絶好じゃなかったの？まあ、それはそれとして、日曜ごとに片付けに来るよ。片付けながら会議やろうよ。飛び箱会議にならないか。やってみましょうよ、どうなるか。いろいろ未解決の問題もあるし。いい、いいつんか。では、今度の日曜を楽しみに。それまでに一人で片付け終わるなよ。それはない、この人に限って。じゃあじゃあおちょびとバツミ、出ていく。ドアの閉まる音。つんこ、再び例の手紙を開け、頭を抱える。すると、帰ったはずの二人の声。つんこ、ファイター！そうだ！勝負はまだ終わったわけじゃない！こらー！おちょびとバツミの笑い声。ドアの閉まる音。つんこ、立ち上がり、片付けを続ける。本当に皆さん、この時期に劇場にお出かけくださいまして、本当に心から感謝いたしております。本当にありがとうございます。